廃墟で一番怖いのは廃墟探索。懐中電灯の先に何かがいるかもしれない。入るな系の怖さなのだ。割れた窓、落ちた天井、でも奥に新しい足跡がある。誰もいないはずなのに奥から物音がする。建物そのものが帰れと言っているみたいに。怖いのは怪異だけじゃない。人間、事故、戻れない構造、現実の危険も混ざっている。立ち入り禁止は最高に分かりやすい警告なのだ。この廃墟入れる？コメントで教えて。